いろんな、ね、お店ありますけど、うんうん、やっぱり赤から鍋が一番有名ですかね。そうですね、うん、フランチャイズチャンネル。いや、ほんとフランチャイズって評判悪いですよね。悪いですね。詐欺だとかね、ブラックだとか、本部だけが儲かるとかね、まあ言われてます。まあそういうイメージが多いんですけど、僕は3年前フランチャイズに出会って、もう人生変わったんですよね。もう本当、正しく使えば最強だと思うんで、その誤解を解いていきたい。正しいフランチャイズの知識を皆さんに伝えたい。というわけで、この番組はフランチャイズ相談所。今回のフランチャイズチャンネルは、株式会社コーラの鈴木副社長にお越しいただきました。今日はよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。みんな大好き赤から鍋の副社長。はい、いや、ありがとうございます。いろんな、ね、お店ありますけど、うんうん、やっぱり赤から鍋が一番有名ですかね。そうですね、うちの会社今全国で今240店舗、はい、フランチャイズ加盟店さんも入れて240店舗赤からだけで。そうですね、北は北海道から南は沖縄まで。すごいですよね。その240店舗のうち、まあ、フランチャイズチャンネルなんで、フランチャイズは何店あるんですか。大体180店舗ほど、ね、そうなんですね。フランチャイズの比率が高いですよね。そうなんですよ。ってことは、それだけ皆さんがフランチャイズでやりたいとこ増やしていかれたってことですよね。そうですね。ってことは、まあ、いつも僕たちが思ってるのは、やってる方がこうどんどん増やしていくフランチャイズってのは、いいフランチャイズなんだろうなって思ってるんですよね。ありがとうございます。でも僕、赤から鍋、うん、大好きなんですよね。ありがとうございます。超美味しいっすよね。ありがとうございます。もうメニューも豊富だし、僕大体いつも普通の辛さにして、うん、豚バラを4人前ぐらい追加しますね、うん、なかなか普通ですね豚美味しいかな、はい、入れちゃうし、うん、あと、チーズは、うん、2人前トッピングします。お、で締めはチーズリゾット。はい、大体そんなパターンです僕。ありがとうございます。なかなか慣れてますね。はい、しかも、はい、いつもお会計びっくりするんですよね、うん、安くないですか。そうなんですですよね。いや、だからあの値段で、うん、儲かるんですか。まあ儲かるといえば儲かるし、値段っていうのは、うん、やっぱお客様のニーズに合わせてるんですよ、うん、だから3ヶ月に1回来ていただくよりも1ヶ月に1回自腹で来れるっていう、うんうん、あ、なるほど。じゃあその分リピートするし、うん、ね、女の子も大好きですよね。そうですね。ね、インスタとかに上がってますよね。はい、ね、もうね、おかげさまで。なんかね、すごいっすよね。いやいや、で実際1店舗作るのに、うん、あれいくらぐらいかかったりするんですか。ね、ピンキリなんですけど、基本的に居抜きの物件だと安いところはね、1000万かかってないぐらいですね。それも安いっすね。そうなんですよ。回収が早いんです。ただスケルトンになると大体どうでしょうね、40坪ぐらいのお店で3000万からもうちょっとかかりますかね。あ、そうなんですね、はい、じゃあ結構立派なすごいなっていうところが3000万ぐらいで、それぐらいですね。居抜きとかだと1000万ぐらいでしょ。はい、じゃあ標準的なパターンだと、まあ大体2000万とかですか。それぐらいですかね。基本的に居抜きをお勧めしてます。あ、そうなんですね。スケルトンでもやりたいっていう人がいたらみたいな感じですか。そうですね。じゃあ一番多い事例だと、うん、標準的な投資はいくらぐらいですか。大体今おっしゃった1500から2000万ぐらいですかね。そうなんですね。でも思ったよりかからないですね。なんか飲食っていうと、うん、すごい何千万もかかるような、うん、イメージだし、この YouTube でもやったんですけれども、うん、米田コーヒーで1億かかるとか、はい、かかりますね。ね、そういうのとかあるんで、ここからまで1500万とか2000万でできるんだなってのすごい意外でしたね。そうなんですよ。でそのあたりとか、ちょっと僕の大好きな赤から鍋ちょっと詳しく知りたいんで、はい、教えてもらっていいですか。はい。フランチャイズ相談所では皆さんのコメント相談をお待ちしてます。ね、意外と再生回数が少ないんですけれども、結構なんかいろんな問い合わせいただきますよね。ますね。
なんですけど、こっそりみんな問い合わせをしてくれるんですけど、あのコメント欄が寂しいんで、ぜひぜひあのいろんなコメントとか、まあね、あのこっそりいろいろね相談したいこともあると思うんで、それはね、あのメールもあるんで、いろいろあのご連絡お待ちしてます。チャンネル登録もお願いします。